ちを外見るの楽しい？君がそこにいるからパパそこに寝れないよ。それでね、パパねこっちに頭を置いて寝とんよね。それで足を伸ばしてみたらね、ほら見て、ママがねパパの足を手と思って握り返してくれてね。おびちゃん早起きさんやね。どうしたん？あっちゃんなんで急に吠えたん？誰もおらんのになんか音した？何吠えたん？大丈夫？神経質やね、さくちゃん。